皆さんこんにちは、大です。今回はここ横手駅より北上線の快速北上行きに乗ってきたということでお届けしてまいります。で、北上線っていうのはここ横手から北上までの 61.1 キロを結ぶ路線で、全区間が非電化で単線なんですよね。また北上線内には普通と快速の2種別の列車が走っているんですが、快速といっても通過駅は全17駅中矢比津と平石、小松川の3駅だけで、それ以外の駅には各駅に止まるんですよね。今回はそちらに乗っていきます。では早速改札の方に移動しましょう。はい、ということでね、横手駅の改札口までやってまいりました。今回使う切符はですね、こちらの北海道&東日本パスですね。こちらで早速入っていきましょう。今回乗車する北上線ホットユダ北上方面快速北上行きは1番線から13時49分発ということで、1番線ホームの方に移動しましょう。はい、ということでね、1番線ホームやってまいりました。1番線ホームにはですね、まだ今回乗車する13時49分発の快速北上行きは来てないということでね、列車来るまで少し待ちましょう。はい、ということでね、1番線には13時49分発北上線ホットユダ北上方面ワンマン快速北上行きがやってきましたね。こちら JR 東日本のキハ100系気動車です。早速ね、乗車していきましょう。乗車する際ね、段差があるので足元を気をつけてくださいね。車内はこんな感じですね。じゃあ出発まで少し待ちましょう。本日は JR 北上線をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は北上行きのワンマンカーです。
はい、ということでね、もっと湯田までやってまいりました。この駅ではですね、北上線の快速横手行きと行き違いをするために4分ほど停車します。このホットユダ駅はですね、駅名と同じホットユダという温泉がね、駅直結であるんですよね。はい、ということでね、終点北上までやってまいりました。乗ってきた列車はですね、折り返し16時40分発北上線普通列車横手行きとして運転します。北上線の快速北上行きの動画はいかがだったでしょうか。18切符シーズンにもかかわらずね、車内は結構ガラガラだったので、結構穴場な路線なのかもしれませんね。で、途中駅にね、ホットユダっていう温泉直結のね、駅もあるので、皆さんもぜひこの北上線乗ってみてはいかがでしょうか。じゃあこの動画はここでおしまいとなります。ご視聴ありがとうございました。